はい、みーちゃん、この前のファー仲間とコート買いましたか？ファー仲間と、あれかな、胸のとこファンのやつはですね、うん、あの白のをゲットしました。あら、多分それすごい。これは今日新作ではなくて、日曜日の新作のアイテムをちょっとサンプル持ってこいたので紹介します。なんと後ろはすごい素敵で可愛いです。これはい、この長さ、この身長さんにありがたいですね。そうですよね、私も160センチなんですけど、しっかり足首まで隠れております。はい、マイハイネックが、ありがとうございます。これハイネックね、私すごいタートルネックまで行くとちょっと苦手だったりするんですけど、これはね、程よくここに隙間が出るので、タートルネックのシュッと締まった感じが苦手な方とか、あとハイネック苦手な方もこんぐらいの丈だったら挑戦しやすいんじゃないでしょうか。はい、アイボリー可愛いけど、どうしても汚れが気になって躊躇してしまいます。私はね、結構あの染み抜きでボボボボってやっちゃったりしてます。唇のところが汚れたりとかしたら、はい、じゃあ最後紹介していきます。こちらはですね、はい、しあさってかなの日曜日朝10時発売の新作になっております。朝も今日火曜日か、間違えた、火曜日だったら木金土日5日後か失礼しました。5日後の日曜日なんですが、ちょっと持ってこれたので紹介します。商品名がバックシーブラインニットワンピース、ひんまが E の2951 です。マイマイが着てくれているのがモカ、うん、はい、そして手に持ってくれているのがブルー、そう、ブルー珍しい、はい、そして私みーちゃんが着ておりますのがブラックの3色展開になっております。お値段いきます、じゃじゃん、3990円。でこちらおそらく、送料無料特別価格になるかと思います。はい、ではこれもポイントお願いします。はい、これロングのワンピースなんですけど、なんかみーちゃんもヒール合わせたら全然着れるね。そうですね、だいぶこれだいぶ高いやつですけど、うん、うん、はい、で、あんまり今年レタスでニットワンピース展開してなかったと思うんですけど、これは本当にストンとした感じで、着れるニットワンピースになります。で、ただのニットワンピースと違って、ちょっとここ、こんな感じで配色のパイピングが入っているので、前から見ても、この首元と、あと袖の、まあ、二の腕ぐらいのところかな、斜めに切り替えが入っていて、で、後ろも本当にすごい素敵ですっていうような配色になってます。で、生地はあの最初に紹介した、ニットカーディガンよりは若干薄手なんですけど、糸は同じようなすごいもちもちした感じの糸を使っているので、すごい暖かくって冬っぽい感じの着るだけでコーディネートになりますね、はい、じゃ、この私が今着用しているカラーには白が配色になっていて、はい、ブラックも白が配色、はい、で、この可愛いのはね、この水色、水色にはね、ちょっとグレーっぽい感じの、ね、はい、配色になっていて、すごいこなれ感が出て可愛いです、はい、っていう感じで、前から見たら本当にスタンとしたシルエットなんですが、後ろから見るとね、この裾センターに若干スリットが入ってます。見えてるかしら、うん、見えてます、はい、スリットが入ってるので、後ろから見たらちょっと抜け感が出て、あんまりこうストンと重くなりすぎない感じで着用できるようなニットワンピになってます。はい、はい、ありがとうございます。あ、ここまでロング丈のワンピなかなかないから嬉しいです。よかったです。ねえ、なかなかないですよね、うん、ね、後ろ姿すごい元見えですね。そうなんです、ストンとしてるけど、このナインスリットのおかげでスッキリ見えます、はい、みーちゃん、水色したら顔くそマットいただいてるので、ちょっと家で春の私が水色してきます。お待ちください。はーい、ぽっこりだとお腹出ちゃいますか。これね、結構あの身幅がすごいゆったりしてるんですよ。私脇ここなので、すごいだいぶゆったりしてます。脇ここで、体の側面がここなので、あのその部分、なんていうんだろう、ロングのワンピースだけど、あんまり体のラインを拾いにくい、ヒップの形も全然拾ってないと思うんですけど、
まあ、かがんだら若干出るけど、普通に立ってる分にはどこがヒップかわからないぐらいストンとするので、まあ、お腹もカモフラージュはできるかなと思います。ちょっと私胸がすごいストンとしてるからあれだけど、もう少しバストがある方だったら、こうバストが出てそのままストンと下に下がるようなシルエットにこんな感じになると思うので、お腹も若干カモフラージュされると思います。はい、ブラックめっちゃ細見えてね、そうですよね。ダウン買い逃したら再販ないかな。楽天マラソンでレタス買いたすぎてて、あ、今日紹介したアウターは、一応追加はもうできないので追加はないんですけど、現品限り在庫がある分だけなんですけど、一応楽天分も在庫は振り分けてはあると思うので、あるよね。ちょっと楽天わかんないですけどなんかゼロっていうことはないと思うので、もしどうなんだろう、ちょっとそこの運営側のシステムがあんまりちょっと把握できてなくて申し訳ないんですが、はい、という感じです。水色はくすんでるよね。水色はね、くすんでは、若干くすんではいるけど、すごい色がくすんでるわけではないので、顔写りは意外とパキッとして見えるんじゃないですか。もっとくすんでる水色多分顔くすんでたね。そうですね、今回の水色はすごい明るく見えるし、一番顔に近いここのパイピングとかがライトグレーになっているので、その分、はい、顔写りがパキッと綺麗に見えると思います。はい、妊婦なのでヒール控えてるんですが、身長158でお裾吸っちゃいますかね。私160センチで、どのくらいかな、これくるぶしぐらいの丈なので、158センチだったらもうちょっと裾こんくらいになるんじゃないかな。地面には裾すらないと思うんですけど、大丈夫かな、それに白のダウン合わせてほしい。これ、これでいいですか。今日のやつで大丈夫ですかね。あ、かわいいじゃない。これね、配色がここ白のパイピングなので、白のアウターすごい相性いいです。こんな感じで着てもらったら、普通に冬とかこんな感じで過ごしますよね。いいと思います。アウターは中綿以外だと何が合いますか。これも合うし、普通のあのコート、さっきまで売ったのにも全然合いますよ。ちょっとカジュアルにしたかったらこんな感じの、ショートすぎずロングすぎずの感じの中綿のアウターにスニーカー合わせとかだったらカジュアルに取れるし、これにブーツに履き替えて、もうちょっときれいめなアウターを押すときれいめなコートに取れるので、はい。で、これやっぱり長いので階段の時とかあのヒール合わせても不安かなと思ったので、152センチの私がちょっとベルトマークをしてみました、うん、でこうやってブラウジングしてあげると丈は調整できるので、ある程度は、うん、なので結構丈だけで言うと高身長さん向けのワンピかなと思うんですけど、ね、低身長さんはこんな感じで形がストンとしてるからこそベルトマークしてあげてください。で、顔がくすむかについては意外といけてる気がするんですけど、どうですか多分そんなめっちゃ得意な色ではないと思うんですけど、うん、めっちゃ可愛い。大丈夫です。ね、いけてますよね、うん、めっちゃ可愛い。で、どうしても不安やったら、うん、得意な色のこんな帽子かぶってあげたりすると、うん、顔に近い色はこっちになるので、うん、攻略できると思います、うん、はい、こんな感じです。はい、あ、マイマイブラック着てほしいといただいてるので、じゃあマイマイにブラックを着てもらっておさらいの方かと思います。あ、見ても YouTube のベルトマークの仕方すごく助かりました。よかったです、ありがとうございます。低身長さんのコーデのなんか秘訣みたいな動画がですね、2個前の動画かな、上がってるので、低身長さんよかったら見てみてください。で、近くで水色を見せてこんな感じです。パキッとしすぎてないけど、でもめっちゃくすんでるかって言われるとそうではない感じなので、なんか絵本の空に近いみたいな水色な感じがしますなので、そんなに気にせず、意外と気にせず着れる色かなと思いますが、前々ブラックこんな感じです。髪の毛がすごいですね
はい、ブラックはこんな感じです。かわいい、はい、好きなのはね、ベイブ好きでした。さっきも着てたやつ、うん、かわいい、はい、チクチクしないです。クレームに変えると首折れちゃうかな。これはね、折れることはないと思います。もう折ったら、わざと折りたいんだったら折れるけど、多分ぴょこって立ってくる、はい、です。そうかな。じゃあちょっと前もにコメントをもらってる間に、微妙なところに、あ、ちょ、私なんですはい、私も家で春やけど、ブルーが一番気になると。ブルーね、家ででもブルーでもいけると思いますよ。すごいなんか可愛い感じでした、はい、です。みーちゃんありがとう。表現の仕方が可愛い、絵本素敵色がおすすめ。ちょっとモックネックセット全色見れてないので、なんだろうな、でも白が一番綺麗めに見えるかなって感じがしますけど、はい、では今日は全て紹介し終えましたので。